こんにちは、榎本美沙です。今日は和風サバサンドの作り方をご紹介したいと思います。実はこれですね、以前旅行に行った時にちょっと旅行先のお店で食べてすっごく美味しくて、でなかなか今旅行行けないじゃないですか。なのでお家で作りやすい材料で作れないかなと思って考えたものになっています。今回のポイントはですね、サバサンドサンドイッチなんですけれども、たくあんが入ります。そして青じそも入ります。ちょっと意外かなと思うんですが、サンドイッチ、たくあん、青じそ、とってもよく合います。ぜひですね、騙されたと思って作ってみていただけたらなと思います。では材料の説明です。まず食パンですね。で、今回塩サバを使っています。2切れですね。で、紫玉ねぎ、青じそ、たくあん、そしてマヨネーズになります。では紫玉ねぎ切っていきます。縦薄切りにします。で、薄切りにできたらですね、少し辛みを抜くために水にさらしておきます。では塩サバはですね、グリルで焼いていくんですけれども、ちょっと火が通りやすいのようにですね、このように包丁で切れ目を入れて焼いていきます。で、サバはもし1枚で売っているものがあれば、食パンの幅に合わせて切るようにしておくと後で挟みやすいです。ではサバはグリルで焼いていきます。だいたい両面焼きのグリルの強火で5、6分焼いていきます。サバを焼いている間にですね、食パンをトースターで焼いておきます。はい、では時間になりました。行ってみます。すごく美味しそうに焼き上がっています。ではサバはですね、サンドイッチにした時に骨があると食べづらいので、骨を取り除きます。大きい骨がですね、このようにあるので、これ手で取れると思いますので、そしたら、あとこの辺にも骨があるので取ります。この骨抜きお持ちの方はそれを使っていただいても大丈夫です。ちょっとこうですね、手で触ってあげると骨があると突っかかる感じがしますので、それで抜いてあげます。で、サバはですね、ここら辺にも、ちょっと触って丁寧に骨を取り除きます。この辺りのヒレもですね、気になる方は取り除いて挟むようにしてください。では早速パンに具材を挟んでいきます。パンにですね、マヨネーズをまず両面に塗ります。サンドイッチ全部そうですけれども、バターでもいいんですが、パンに油を塗っておくと水っぽくならないので良いです。今回サバなので、マヨネーズとすごく相性も良くて、サバの臭みなんかをマヨネーズの酸味も和らげてくれるので、今回マヨネーズにしています。マヨネーズ塗れたらですね、水にさらしていた紫玉ねぎですね、水気をしっかり切ってのせます。そしたら今回ちょっと肝となるたくあんですね。サバとの相性も良くって、ちょっと和なテイストに仕上がります。で、食感も良くってとっても美味しいです。今回ちょっとたっぷりめに入れますね。で、次に主役のサバを乗せます。そして大葉ですね、青じそを。そしてもう一つのパンをかぶせて、これで出来上がりになります。はい、ではサンドイッチ切っていきたいと思います。今ですね、さっきパカッてやった角度になっていて、サバがこのように入っています。なのでこう切りたいので、90度動かします。で、切っていきます。綺麗に切れました。たく
くあんの黄色と紫玉ねぎの紫がすごい華やかで彩りも綺麗です、いい香りがします。こちらで完成になります。はい、では出来上がりましたサバサンド、いただきます。美味しそう。具がたっぷり詰まっております。綺麗に切れると嬉しいですね。このたくあんがポイントになります。切った時もちょっと言ったんですけど、切った時のサバの香りがすごいして美味しそうです。ではいただきます。コリコリした食感と大葉の爽やかな香りがですね、サバと一緒になってすっごく美味しいです。で、今回ちょっとサバの臭みを感じにくい工夫をいくつかしまして、この一つがですね、紫玉ねぎです。で、紫玉ねぎってちょっと辛みもあると思うんですけれども、臭みを取る効果もあるので、今回一緒に入れて、サバとの相性もいいと思ったので入れました。あとマヨネーズもちょっと酸味があってですね、そういうのを和らげる効果があったり、あと大葉も、爽やかな薬味にもなりますが、臭みも緩和してくれますので、それでですね一緒に入れたんですけど、全然サバとっても美味しいです。で、たくあんがあるのでちょっと和な雰囲気もしててとっても美味しいです。もう一口いただきます。伝わるといいんですけど、すごく食感良くて、ちょっとそのサンドイッチでは普段味わえない食感ですね。コリコリしてる感じ、なんかご飯を食べてるみたいで、ランチとかにおすすめだなと思います。今回ですね、ちょっといろいろ旅行もなかなか行きづらい時期で、京都での美味しい味を思い出しながらですね、ご家庭でも作りやすい方法でサバサンドをご紹介しましたけれども、これからもですね、いろんな料理ご紹介できたらなと思っています。ご興味ある方、チャンネル登録、いいねボタンしていただけたらとっても嬉しいです。